皆様ごきげんよう。365日キムナドベンチャー香織でございます。鬼滅の刃大流行ですね。私もどっぷりハマっています。今日は鬼滅の刃に少し真似た着物を着てみました。誰だと思いますか？そう、ネスコちゃんです。今日は鬼滅の刃にまつわる着物のお話をさせていただきたいと思います。まずはネスコちゃん。ネスコちゃんは麻の葉の着物に格子の帯、そして黒羽織、帯揚げもグリーンでしたね。今日私は矢ヶ水の着物に麻の葉の帯、そして黒羽織を着ています。この矢ヶ水は母が若い頃着ていた着物なんです。この黒羽織はオリジナルで染めていただきました。後ろには桜、そして前にはちょっと見えにくいですけれども、もみじを描いていただいています。そして裏にはカルチエとエルメスのスカーフを2枚使っています。さあ、麻の葉という模様ですが、麻の葉は100日たった3ヶ月で3メートルも伸びるんですね。日本ではその成長の速さから赤ちゃんの産着やおむつに麻の葉を染めて成長を祈りました。また女性の厄年には麻の葉の長襦袢、伊達締め、腰紐で大麻、つまり麻に寄り添う神様から力を借りて厄から守るというふうにされてきました。余談ですが、皆様は高田健三さんというファッションデザイナーをご存知でしょうか？パリで大成功された日本人です。高田健三さんが初めてパリでファッションショーを行われた時に、麻の葉のブラウスを文様にして発表されたところ、それがヨーロッパの方々には珍しく斬新な柄で、一躍有名なファッションデザイナーになられたというエピソードがあります。続いてはねずこちゃんのお兄様炭治郎。炭治郎が着ていました緑と黒の模様は市松模様と言います。もともとは石畳模様とも言われていましたが、江戸時代に佐野川市松という歌舞伎役者が江戸中村座で高野心中という演目で袴でこの柄を履いていました。この佐野川市松という歌舞伎役者が大変イケメンだったらしくて、女性に大人気で、それからこの柄が市松模様と言われるようになりました。今でも着物業界で市松模様と言われています。しかし、こんなに鬼滅の刃が流行って、多くの方がこの柄を炭治郎が着ていた柄と言われるぐらいですから、いつの日か炭治郎模様と言われる日もそう遠くないかもしれませんね。劇中では鬼が嫌いなのは藤の花でしたが、藤の花はつぼみの最後まで咲くので、子孫繁栄の花として着物や帯で描かれています。作者も子孫繁栄のことを嫌がる鬼を持って作られたのかもしれませんね。また鬼滅隊の富岡義勇さんが片身の布を使って右と左が違う羽織を着てらっしゃいましたが、あれは片身代わりと言います。本来将軍が素晴らしい着物をたくさん着たいということで、一端を半分ずつ使った贅沢な着物になります。鬼滅隊の皆様のお着物や名前が本当に様々な意味があると思うと、さらに楽しく読めると思います。鬼滅の刃のファンの皆様、ねずこちゃんのファンの方は朝の着物に黒羽織、炭治郎さんのファンの方は市松模様で楽しんでください。カップルで揃えるとも可愛いかもしれませんね。それではまたお目にかかりますことを楽しみにしています。365日
着物アドベンチャー、かおりでした。